12分発のぞみ134号東京行きが到着いたします。安全柵の内側までお下がりください。電車は前から16号車、15号車の順で一番後ろが1号車です。15番線のぞみ134号東京行きが到着します。安全柵から離れて足元の黄色い点字ブロックよりも内側で列車の到着をお待ちください。15番線列車が到着いたします。安全柵から離れて足元の黄色い点字ブロック内側でお待ちください。3号車、7号車、15号車、グリーン車の喫煙ルームは10号車にあります。この電車は途中新横浜、品川に止まります。乗車口の扉が開きます。ご注意ください。